けど持っちゃうタイミングでもクロス側だったらダブルドリブルにならないし、これでタイミングを覚えといて、さっきのステップバックよりスキップとかの方がいい。狙っといて行くのやめるタイミングでシュート、まずここタイミングの話です。でもう一回言うけど、シュート1番、左が2番、右が3番、クロス側が3番に判断しがちだけど、このクロスを狙いに行ってそれをやめてシュート行ったりやめてインサイドアウト気味に左行ったりした方が実戦では抜けるって話。ボールをもう少し技術的なこと言うと、おへその前までしっかり持ってくるように、ここポケットじゃなくてここで落とすこと狙いに行ってやめてシュート、ここからインサイドアウト気味に狙い目の方が絶対判断間違わずに抜けます。だからその微妙なタイミングは、それこそトップ選手 NBA 選手なんかはだからそこが勘がいいとかリズムがいいとか言ってるけど、やっぱ明確な狙い目がそこでドリル組み立っていったらそうなります。そうそうそう、分かる分かる分かった。